成長、挫折、出会いと別れ、さまざまな意志と野望を胸に、戦乱の先を内葉佐助は見据える。兄イタチの真実とともに、新たなる道を弟は模索する。そして ここからは二手に分かれる。みんな、頑張るんだよ。三！港と離れたカカシたちは、一路、目的地カンナビ峡を目指した。時に対立し、それでも協調し、彼らは進み、果たして数日後。ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む3人、ただならぬ緊張感が張り詰める。そんな中、それは起こった。リン！こいつは預からせてもらう。リンに何をした？安心しろ、ただ眠っているだけだ。こいつはいろいろと使えそうなんでな。リンを返せ！カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ！カカシ？二人でこのまま任務を続行する。なんだと？お前何言ってんのか自分で分かってんのか？ああ。リンはどうすんだよ。リンは後回しだ。敵はこっちの作戦を知りたがってる。すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。忍びなら任務遂行が絶対、それが掟だ。掟だ？今はそんなことより大切なことがあんだろう。リンはなんだ、同じ班の仲間だろう。俺やお前をずっと医療忍術で助けてくれた。ずっと俺たちを支えてくれた大切な仲間だろうが。それがリンの任務でもあった。もういい。お前と俺とは元から水と油だ。これ以上話しても時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。掟を破った奴がどうなるか。確かに忍びの世界でルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされるけどな、仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。俺はリンを助けに行く。この女なら現実の中だ。術を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。だがそんなことお前にはできはしない。俺が必ず。お前一人で行くのとは大した度胸だ。しかし度胸があったとしてもどうにもならないものがある。今のお前がまさにそうだ。何？お前の命はここで終わる。残念だが、まだ腕が震え上がる。ハッシュ！恐怖は自分の弱さだ。乗り越えろオビト。くっ、捕まえだ。もう少しでリンを
もう少しで女を助けられるとでも思っているんじゃないか。図星か。やはり考えも行動もガキだな、お前は。この俺が貴様ごときに本気を出していると意外と粘れ。どうやらお前を過小評価していたようだな。遊びはその辺でやめとけよ。ああ、忍法迷彩隠れの術。お前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。念のためだ、アイゼン。俺もやる。ここからは俺がメインで行く。バックアップ頼むよ、オビト。行くぞ。無事なのか。それか、リンは現実にかかっちまってんだ。だからまず俺たちを倒さないといけないってわけだ。状況は単純だろう。しかしコナンは随分と人手不足に見えたな。おい、てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて正気じゃねえぜ。子供であろうと実力があれば実戦に投入されるのは忍びとして当然だ。関連システムがあんたの里とは雲泥の差ってことだよ。一時中華するな、てめえは。ハッハッと、いけるよ。ハッハッ合格。相手だからといって気を抜くな。ちょっと油断しただけだ。とはいえこいつら本当にただのガキじゃねえな。シドリカドーン豪華球団ハッとハッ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 よくやった。はっはっ、ガキが任せろ。このガキやっぱ手ごわいな。任せ。大丈夫だ、この程度。死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。かえってこの状況は使える。俺が二人をやる。俺はいつも口先だけで
みんなに助けてもらってばっかだ。けど、あの言葉だけは口先だけにしたくないんだ。助けに来たぞ、リン。もう大丈夫だ。人質を救って油断したか。気緩めんのが少し早いんじゃねえの、木の葉のガキども。ドトン岩宿崩し。やばい、みんな出口へ走れ。
丈夫か、リン、カカシ。のび太！くそ！やめろ。いいんだ、カカシ。俺はもうダメみたいだ。オビト！いや、そんな、どうして？オビト！ちくしょう！俺が初めからお前の言う通りに、一緒にリンを助けに来てたら、こんなことにはならなかったんだ！何が隊長だ？何が上人だ！そういや、忘れてたぜ。俺、お前に上人祝いのプレゼントやってなかったな、カカシ。何がいいかずっと考えてたんだ。でよ、今思いついた。何？安心しろ。役に立たない余計なもんじゃない。この俺のシャリンガンをやるからよ。里の奴らがなんて言おうと、お前は立派な上人だ。それが俺の気持ちだ。受け取ってくれ。俺はもう死ぬけど、お前の目になってこれから先を見てやるからよ。リンを連れて早く離れろ。まだ敵の援軍が来る。オビト、でも。いいから行け。リン、ドトン、熱の転生。早く捕まれ！オビト！カカシのやつとせっかく仲良くなれたのにな。リンには結局告白できなかったな。みんなともっと一緒にいたかったな。オビト。頼むぜ。ちくしょう、ちくしょう、ちくしょう。やるぞ。俺は死んだのか。ここは気がついたみたいだね。先生、どうして？この区内の樹式は俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。じゃあ敵は？俺が全員倒したよ。リンは、リンはどこなんです？
間に合わなくてすまなかった。カカシ、話は全部リンから聞いたよ。第三次忍海大戦、その長きにわたる戦いは名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。そして同時に名だたる英雄たち、語り継がれる伝説を残したカンナビ教の戦い。その日、木の葉隠れに二人のシャリンガンを持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、一人は後にシャリンガンのカカシと呼ばれ、他国にまでその有名を轟かせるのである。しかし時代の波はその英雄譚すらも非常の現実へと転戦させる。争いも苦悩も憎しみも途絶えることなく未だ続いている。俺は死んだのか。ここは？あの世との狭間だ。内派の者よ。その目、まさか。じいちゃんも内派の？痛みを感じるということはまだ生きているということだ。じいちゃんが助けてくれたのか。ありがとう。礼を言うのはまだ早い。その分の恩はしっかり返してもらうつもりだ。それはいいんだけど、何すりゃいいんだ。俺は木の葉へ帰らなきゃなんねんだけど。今は戦争中だ。シャリンガンもやっと開眼したし、これで今度はもっと仲間を守れる。もっと仲間を守るか。なんだよ。お前のその体、もう忍びとしてはやっていけまい。現実を見ろ。この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。うるせえよ。俺はこんなとこに長居はしたくねえんだ。やめておけ。お前も俺もここより出ることはできん。この体ではな。てめえは一体何者だ。俺は内派の亡霊、内派マダラだ。マダラ？マダラならとっくに死んでなきゃおかしいだろ。いつの時代の話だよ。俺は時代遅れの産物か。確かに俺は後ろの魔像からチャクラを常に供給し続けなければあっという間に死んでしまう死に損ないだがな。その死に損ないがこんなガキ捕まえて何しよってんだ。この世の因果を断ち切る。勝者だけの世界、平和だけの世界、愛だけの世界、それらだけの世界を作る。知るかよそんなの。俺はただみんなのところへ帰りたいだけだ。勝手に死ぬならそれでもいいが、代わりにそのシャリンガンはいただくぞ。なんで目を欲しがる。お前はもうシャリンガンを持ってんだろ。右目がまだ入ってなくてな。
シャリンガンは左右揃って本来の力を発揮するものだ。俺がカカシと揃えばより強くなれるってことじゃねえか。リンも今度こそ二人でちゃんと守れるってことじゃねえか。なおさらここにはいられねえ。待ってろよカカシ、リン、俺は生きてる。あとは任せる。強がって傷を隠してもダメ。ちゃんと見てんだから。リン。またリンって言ってる。どう？何やってんだてめえは。いやまたリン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 ってつぶやいてたから、どんな夢見てんのか気になっちゃったって。てへえ。そういう時のオビトはだらしない顔してて面白いんだよね。よだれまで垂らす時あるし。ぐるぐる、お前笑ってんじゃねえ。ごめんなさいっす。はあ、ここに来てずいぶん経つな。初めてお前らを見た時は度肝抜かれたけど、魔像から作られたんだっけかそのデク人形は。僕らからすると君の方がデク人形だけどね。そうそう、人間のくせに体半分は僕らと同じ人造体なんだからさ。マダラが気になるの？因果を切るだのなんだのと、わけわかんねえ話だけして自分はずっとお眠か。あ、分かってなかったんだマダラの話。まあ簡単に言うとね、本当の世の中の嫌なことを捨てていいことだらけの夢の中に逃げちゃおうって話。夢だから何だって思い通り、死んだ人だって生きてることにできる。なんだそりゃ、今度はバカバカしすぎて意味わかんねえよ。君の頭だとそうなるだろうね。うるせえ、お前なんかもっと頭悪そうじゃねえか。正解。ったく、バカにしてんのかバカなのかって、今はそんなことどうでもいいか。とにかく少しでも早くこの体になれねえと。おし、お前らそろそろあれやるぞ。はーい、リハビリ修行っすね。準備はできてんだろうな。もちろん。 よし行くぞ。手加減抜きでやる。覚悟しろよお前ら。こっち来い。そらそらはっそらそらはっそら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 そんなこと言ってたっけ？もう忘れちゃったよ。いくら過去のことにとらわれない趣味なんで。ダメだこいつら。ちょっ捕まえだ。カトン豪華級の術発する。おらおら、どうした？カカシのやつはもっと強かったぜ。本物どれだ。おお、なかなか賢いっすね。強くなって、この葉に戻る。きっと、リンも驚くぞ。またリンリン言ってるよ。行くよ。ちょっ、はぁカトン豪華級の術。ちょっ、はぁカトン豪華級の術。ちょっ、はぁそれそれ、ガトン豪華級の術。はあ、
トン降下級の手合わせをやるたびに思ってたけど、君は戦いの基礎はできてるよね。当然だろ。こっちから湊先生に指導してもらって、かかしの手合わせでボロボロにされた身だぞ。あのさ、微妙にカッコ悪い話になってるよ。本物どれだ。なかなか賢いっすね。昔の俺より強くなってる気がする。実際なってると思うよ。君の半身は特別な細胞で作られてるんだし。ひゃっ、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 はぁー、ひゃっ、ひゃっ、結構やるようになったな。僕らの教育の賜物だよ。僕らのこと今度から先生って呼んでもらってもいいっすよ。悪いが、俺の先生は後にも先にも湊先生だけだ。カトン降下級の術、はっと、はっそれ、はー、カトン降下級の術、はー、カトン降下級の術、はー、カトン降下級の術、はー。ありがとな、お前ら。また少し自信がついたぜ。前よりもさらに馴染んでる。もう違和感はない。自分の体として完全に馴染んだ感じだ。もう少しで会えるぞ、リン、カカシ。大変だよ。ん？さっき外行ってたんだけど、君の言ってたリンってのがヤバいよ。何があった？カカシってやつと二人きりで霧隠れの忍びたちに囲まれてる。まだその体じゃ岩は壊せやしないよ。リンとカカシを助けに行かなきゃ。僕の体を切るといいよ。お前、マダラの部下だろ。いいのか？リンとカカシを助けたいんでしょ？ありがとう、くるくる。はっ！よし！行くか。助けてくれたことには感謝する。けど、俺は行く。行かなきゃならねえから。一直線に目的地に向かう。オッケー、道案内は任せておいてよ。何せ僕の仲間が世界中を見張ってるからね。たやすいもんだよ。状況は？かなりヤバい状況だよ。霧隠れの実験体がどうこう言ってるけど、僕はよくわかんない。とにかくリンもカカシも数十人に囲まれてるみたい。湊先生は何をしている？誰？黄色い線香は何してるって聞いてんだ。あの人は何か別の任務中みたいだね。近くにはいないよ。こんな時に。カカシ、お前は約束してくれた。頼む、リンを、リンを何とか守ってくれ。俺もすぐ駆けつける。違うよ、これはさっきの衝撃で生まれたしぶき。そこにリンとカカシがいるよ。どうすんの？決まってんだろ。このまま突っ込め。なんだ、変なイメージしてんじゃねえ。んなことあるわけねえだろ。リンは俺とカカシで守るんだ。
ここは一体ここは何だ。増援か。バカが、たった一人で仕留めるぞ。隠れの初代火影だけではなかったのか。夢だから何だって思い通り、死んだ人だって生きてることにできる。
リン、もう一度君のいる世界を作ろう。俺がこの世の因果を断ち切る。そのために帰ってきた。誰にも見られてはいないだろうな。見ていたのは僕だけ。オビと敵を全員倒しちゃったから大丈夫。ただカカシだけは見逃したみたい。まあ気絶してたから何も見てないけど。かつての仲間だけに未練があったか。違う、どうでもよかっただけだ。この世にあいつが生きていようが死んでいようがもうどうでもいい。これから作る世界にカカシはいる。リンも、俺に夢の世界の作り方を教えてくれ。マダラ、もう礼はいらん。こっちへ来い。今日からお前が救世主だ。夢の世界、その作り方は至極簡単だ。要は俺の作り出した現実世界に全ての人間を連れてくるだけ。ただし術の規模を月を使って拡大しなければならない。そうだな、まずお前に陸道仙人と十尾について知ってもらう。そして俺の月の目計画もな。先の戦いで柱間細胞を手に入れた俺はそれを移植した。そして寿命で死にかけた時だ、リンネガンを開眼したのだ。それは同時にある封印を解くことにもなった。口寄せできたのだ。十尾の抜け殻下道魔像を月からな。その後すぐに魔像の体を触媒にして柱間細胞培養したのがこれだ。こいつに俺の意志を入れた。半分は俺だと思え。さあ動け。俺が復活するまでのお前が、うちはマダラだ。